超僕くんゲームでございます。ということで、今回もウィニングレベルマイクラブの方をやっていきたいと思います。ということでね、木曜日ライブアップデート終わりましたね。そして、新スペシャルエージェント、スピードスターズとかの来てるんでね。もう名前から見てね、もう足早いガチャだね、これ完全に。はい、ということでね、今回、このスピードスターズというガチャ、メンバーの見ていきたいと思います。まあ、ガチャ引きます、今回は。はい。魔法のね、魔法でね、増えてます、コインが。はい。まあそこは置いといても、ネイマール、ベイル、グリーズマン、もう結構ね、黒玉くれば当たりなんじゃないかレベル。で、今週ライブアップデートで、オバメヤンが A なんだよな、これ。環境破壊ですよ、この人。もうスタミナ84あって、このスピード瞬発。やばいよ、実際。なんでちょっとね、オバメヤン当てたいところではあるんですけども、まあいろんな選手他にもいるということでね、とりあえず、引いていこうと思います。いや、結構ね、金でも当たりの選手がね、たくさんいるんですよね、実は。はい。なので、今回、まあ、黒、金。まあ、来ればね、スターリングとかも今週 A なんで、かなり多分、当たればいい選手たくさんいるんでね、クリバリア、スモーリング、バランなど、まあ、たくさんいますけど、まあ、引きながらね、見きていきたいと思います。お願いします。ということで、1回目行きましょう。いや、マジで黒か金来れば頼むから、チームの目標、前回の爆死をね、取り返したい。出だしからまあまあこれは妥当ですね。まあ 82% だからね、実際。銀が。アントニオ・バレーカ。左サイドバック。違いますね。まあ前回僕が引いた時は確か50連分ぐらい銀だったっていう、ほぼね銀だったっていう最悪の爆死動画なんですけど、今回はマジでね、金か黒マジで。いやー、銀しかいないぞ。黒いたけど。銀しかなんか、リカルド・セントゥリオン。知らないな。ジェノア。だからやっぱスピード瞬発、スピードガチャ、スピードスターズガチャなんで、まあ足速い選手は確実に来ますね。いやー、ちょっと何回引くかはまだ決めてないんですけど、とりあえずは、頑張って引いていこうと思います。まあ、黒出たらね、有能黒か金来たら、まあ、そこら辺で一旦は終わろうと思うんですけどね。はい。おお、金来た、でかい。これ金でも熱いやついるからいっぱい。頼む。引かないか。引かないけど強いやつ来てくれ。誰？リカルド・ペレーラ、ポルトガル。いやー、どうなんだ、これ。いや、右サイドバック、まあまあまあ、新規枠ない。いやー、でも微妙やね。根下持ってんの、しかも。右利きで、ポジションやばいな、彼は。ユーティリティプレイヤー、どこでもできる的な感じやね、サイドだったら。いや、違うでしょ。まあ、来たけど、金。いや、でも、前回よりは早い段階で金来てるんで、悪くないですね。悪くない。ただ、マジで、オバメ。まあ、黒来たらオバメやんがいいね、俺は。ただ、金でも有能たくさんいるからさ。いやー、あと一個で金だ。金がなシモーネ・ベルディ。バーディーじゃないな。バーディーだったらいいんだけどな。バーディーいんのかな、この、このガチャ。早い。86、88、銀か。まあ、銀スカットとかいつかね、組んで試合するときのためにもね、まあ、取っておきたいっていうのはありますよね。こういう有能、早い系の選手は。いやー、マジで、ちょっとマジ補強したいですね。前線が少しね、ちょっと今週ライブアップデートが若干やばいんでね。あー、金があと1個。銀か。フェデリコ・キエザ。早いのか、この人は。いや、スピード81だけど、このガチャに収録、まあ、銀だからやっぱ、さすがに収録されてんのか。いや、もう俺5回ぐらい引いたんじゃない今。5、6回は引いてますよね、これ。いや、待って、頼む。頼むから。黒に補強させてくれ。銀、やばい。チキーニョ。待って、スピード全然ないぞ、81ってこれ大丈夫？スピードスターズだったらせめて85ぐらい欲しいね。やばいぞ。また前回の流れになってる、これ。前回20連の爆死動画みたいになってるぞ。マジで頼むぜ、神様。金攻めてちょうだい。ムニール。あ、ムニールだ。元バルサスね、ムニール。ムニールって速いんだね。スピード83。あ、いいじゃん、結構。
装置77は CF。 結構スタミナが壊滅的な状況スタミナとコンディション安定度がいかれてましたけど、いやー、まあ、確かに金 15% なんで、まあ、でもこれトップエージェントとほぼほぼ変わんねえ確率なんでね、まあ、黒の確率がトップエージェントよりちょっとでかいし、そこはでかいんだから金が来てほしい。とにかく、おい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 、アブドゥル・ラーマン・ババ、パパじゃないね、ロンド、チェルシーなの、しかも。はえー、出たよ、左サイドバックで速い系男子。いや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 、金が1個だぞ、今。もう6回、うん、まあ、確率的にはそうか、でも。そうだよね、確かに。そうだから、まあ、そこはもっとね、確率をちゃんとね、こう、忠実にしてやるから、引けば出るはず。金、いやー、デストロ。いやー、ボールは、いや、まずいな。流れが持ってかれてる。いや、本当にさ、金が来てくれれば、有能は多いんだ。クリバリとか当てたらもう勝ちだからね、実際。クリバリ、バランフに付近当ててくれたらマジで勝ちだから。オッケー、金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 。金で頼む。お、でかい。引け。うわ、引かない。待って、誰？引かない？お、ナチョ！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 いや、ナチョは強えぞ、今作。いや、これね、ナチョ・フェルナンデスは今作金の超有能ですよ、実際。はい、センターバックで、スタミナ87で、しかも、ディフェンスエースボールダッシュが80後半、プラスで、スピード瞬発がね、90近いというね。多分、センターバックの中で、めっちゃ速い方なんじゃないかな。で、右左真ん中できるんで超有能です。で、今作やっぱクロスゲーがちょっとね、弱体化したっていうのもあって、地上のやっぱスピードキャラが増えるんで、この選手は金でコスパ最強のね、もう、あ、いや、これ当たりだぞ。これは当たり。そう、ダチョもいるんだ、このガチャ。そうだ、いや、これはね、当たり、実際引きましたね。あ、今のは当たりです。なんで、まあ、あとちょっと引きましょう。うん、あと2、3回ぐらい引けるよ、これ。いや、でもコスパ最強来たからね。なんか流れ来たぞ、今ので。流れ来たでしょ、これ。流れ来たでしょ、と思ったけど。まあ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 、でも、ナチョ引けたのはね、クライチ。クライチ。ボローニ。いやー、早くね。ナチョ早いな、てか。ナチョのね、あの能力はマジでやばいっす、実際。多分、今作のコスパで言うとかなり最強なんじゃないかなってレベルです。はい。ナチョってるよ、マジで。ナチョナチョナチョ。ナチョの、ナチョの願い。あ、銀か。カマノ。カマノー。わかんねえ、カマノ。いや、もうちょい引こう。ナチョが来たのはでかいな。ナチョはもうスタメン確定ですね、実際。ナチョってるね。もうナチョ以外は、ザーザ出たよ、ザーザ。坊主のザーザ。ちょっと早いけども。はい。ということで、ちょっと2000コインまで引きます。で、あと2回かな。うん、そこの部分まで引きたいな。実際もうちょっと引いてもいいけど、ちょっとだけ残しておきたい。で、ここ金来てくんねえかな。やばい。まあ、ナチョ来たのは、シックか。シックはな、もうスピード見るからに今遅かったよ。見るからに遅かったけど。はい。いや、でもさすがにナチョだけじゃここ引けないな。ナチョだけで、まあナチョ引いたのはいいんだけど、ナチョ、なんか引くって意味が今二つの意味で使われましたけど。ズダロー！ガーくっそ。ガブリエル・バルボーザ。あれ、これ見たことあるんだけど、俺。あれだよね、こん前、ちょ、待って、あれ名前ど忘れした。ちょ、見たことある顔だったもん、今。ガビゴールだよね、あれ、多分。いやー、ナチョ引いたのはいいね。もう一個金か黒来るまでちょっと引きます。すいません。ちょっともう一個金か黒。頼む。金か黒来たらちょっと。いや、まずいまずい。サビツァー誰？早いけど。トップ、いや、早いけどもな、スキルが何もない。
もう一個だけね、金か黒来るまでちょっと金が来てほしいですね。とりあえず金が来たら絶対終わります。ただちょっとさすがに20連でナチョだけは、ナチョ当たりなんだ。おしおしおし、これで終わろう。これで頼む、ユーロ引けてくれ。引かねえなこれ。あ、バカンビ、あ、強い。ね、セドリックバカンビはね、かなりいいですよ。本作強いよ、確か。普通に。フィジーあって、スタミナ、あ、スタミナねえのか。フィジーあるし、まあ、なんかね、先週かなのライブアップデートでは結構使ってる人いたし、あ、悪くない。ただね、まあまた、この残りのね、ガチャ分コインはね、また次回引いていこうかなと思います。とりあえずはね、ナチョ、コスパ最強当てれたんで、まあ今回はね、よしとしましょう。はい。まあ、ナチョ当たったのはマジででかいですね。いやー、もう一度改めてちょっとナチョばっか言ってっけど、ナチョ。ナチョってるねーって。まあ僕のとこに入るとしたら、まあサイドバック、右サイドバックとか、まあ、今週 C か、ナチョ。ナチョはマジで強いですよ。うん、こうやって能力見ると、まあキック力とは特にね、いらないんですけど、やっぱスピード瞬発もバレンシアの力強いし、ディフェンスセンス、ボールダッシュが特に、高くて、ボールコントロールもね、なぜか86あるという、で、スタミナ87。まあ、コンディション安定とかね、そこに比べてちょっとあれですけど、まあ、悪くないね、普通に。で、サイドバックで84までナチョ上がるんで、まあ、適正が、まあ、サイドバックも、で、左もいけんのかな？あ、左も84ある。すげえ！コスパ最強やな、こいつ。はい、ということで、まあ、今回は、ナチョフェルナンデスの、コスパ最強が当たったということでね、ガチャ終わろうと思います。皆さんご視聴いただきありがとうございました。またね、まあなんとかね、爆死ってわけではなかったですけど、まあとりあえず、ナチョ当たったんで、黒級のね、コスパの強さを持ってるナチョ当たったんでよかったと思います。ご視聴いただきありがとうございました。また会いましょう。さよなら、バイバイ。